はい、こんにちは、重工部のフラッシーですとですね、ずっと作ってましたアンモ缶ストーブ2号機ですねが、まあ、無事完成して、1回試運転をしたところですね、まあ、いろいろ不具合も多少あったので今回はその不具合をね、修正した箇所をご紹介して、最終回にしようと思います。じゃあ行ってみよう、レッツゴー。はい、ということで、出来上がりましたね。これが一応こんな形でね、出来上がったんですけど、まあ、あれからですね、まあ、これはあの塗装をした様子ですね。塗装した結果こんな形になりました。まあ、色がグレーになってちょっといい感じになりましたね。もう一回火を入れてやる必要はありますけども、一応これで完成です。ちょっと完成形を見ていただこうと思いますが、まあ、これはあのもう前回もご覧いただいた通りですね、まあ、こんな構造になっています。であれからあの一部手直しがあったんですけども、手直しした部分はですね、まずここのね、あのこの穴ですね。この穴はもうちょっと大きめにしてやりました。一箇所だけね、一個だけちょっと大きめの穴を開けてるんです。これ15ミリの穴を開けたんですけども、ここにこのトーチですね、これが入れやすいように、まあ、大きさにしてやりました。ちょうどそうするとここのね、中のこうカゴに直接火が当たる位置なんですね。この位置にちょうど来るように穴をね、大きくしてやりました。これね、15ミリの穴を開けてあるということですね、はい、これが1箇所。それと、合わせてですね、この中の、残念ながら焼け落ちてしまったというそのウッドペレット受けですね、受ける株ですね、この部分も、まあ、こんな形で作り直してやりました。これはね、私がよくあの焚き火台なんかでそのペレットを使うときに使っている、これあの100円ショップで売ってる筆ペンケースっていうのかな、こんな引っ掛けれるようなそのペンケースっぽい網のものですね。これを適切なサイズにカットしてこんな形で使ってやりました。こんな風にカットしてね、約半分くらいの高さにカットして、でこのペレット、上にペレットが溜まって下からはね、薪が多少の薪は入るようになってます。多少の大きさの薪だったらこういうふうに下から入れられるので、まあ、ここから薪が入れられればですね、改めてここから穴を開ける必要がないかなということで、まあ、これをこんな形でセットすることになりました。こんな形ですね、はい、で合わせてですね、もう一箇所、この部分ですね、これがそのよく見るとね、これを差し込むことによってこのパイプの部分がこれがね、この部品が上からスポッと入れること、ペレットの、ね、ところまでギリギリ出てくるですね、まあ、これをやることで必要以上のペレットが下に降りないということですね、はい、まあ、こういう改良点があります、まあ、これ1箇所、2箇所、3箇所ですね。この足の長さですね、足の長さを、まあ、4箇所とも、長さを揃えてカットしてやりました。なのでこれで一応水平が出てる感じになります、まあ、多少ガタガタしてはいますけど、まあ、これは現場で多少こう微調整は必要かもしれないですね、はい、もう一箇所ね、この煙突がどうしても斜めになってしまうという問題があったので、ここに、追加でリベットを打ってやりました。追加でリベットを打つことによって、まあ、煙突が比較的安定するということですね、はい、煙突をこうやって差し込んでやって、まあ、最終的にこれをねじ込む形ですね。グーグーとこうそのリベットが打ってあるので、グーッとねじ込むとこれでもう完全に固定されるようになりましたので、まあ、これで煙突が傾いたり斜めになったりすることが多少防げるようになりましたね、はい、まあ、当然これダンパーには影響しないような位置に打ってるので、まあ、以前1号機だとこれダンパーをね、ちょっと煙突を深く刺すとダンパーが動かしにくいっていう欠点があったんですけど、まあ、それを防ぐことがこれでできました、はい、まあ、こんな形ですね、はい、まあ、こんな形で煙突の問題は、斜めの問題は解消できたということですね。まあ多少この手のものはね、やっていくうちにあちこち不具合があるので、まだまだこれから多少ね直していくところがたくさんあると思います。内容的にはこんな感じですね。中はね多少こう塗装が剥がれてしまって、これももう少しこう削ってやればパリパリ取れてくると思います。もうちょっと綺麗にねブラシしてやると思います。
どうでしょうかね。一回燃焼した結果ですね、こんな感じになってますけど、まあちょっと汚いけどこう壊れてはいない状態ですね。はい、多分これだったらその温度で壊れるようなことはないと思いますから、まあ、大丈夫じゃないかなと思います。でね、足も中にちゃんとしまえるようになりましたね。はい、そしてこういう部品もね、中に入れることができますね。まあどうでしょうかね。まあほぼ完璧だと思いますので、次のねキャンプで使いたいなと思ってます。はい、というわけでですね、一応完成しました2号機ですね。まあ、いくつか手直しはありましたけども、まあ、そんな致命的な欠陥ではなさそうですね。まあ、今後その使っていくうちに少しずつこう改良を重ねていって、まあ、弱い部品とか、その熱に弱い部品とかね、強度的な不安がある部分は修正を、ね、していこうと思っています。はい、ともあれ、まあ、今回ね、2号機まで作ってみて、まあ、いろんな課題が分かってきましたね。まあ、3号機があるかどうか分かりませんけども、まあ、さらにこれを現場で使い込んでですね、さらにまあ改良できる余地があれば改良していきたいと思います。